舐めてくれてきただけ。あ、お座りちゃん、お座り。おい。下手だね、今。お、すごいすごい。2等分で3等分で3等分で3等分。でも涙流すしかない。取れないから。涙流しとっちゃうしかない。いいよ見て。私これ才能あるわ。ねえ、早く変わってもらえない。いや、絶対愛ちゃん言うより愛ちゃんの方が才能あるから愛ちゃんがやる。危ない間って。ちっちゃくねそれ。火ついてる？先熱いからね、それ。やめて。やめてやめて。火出てるんだから。持ってうろうろしてうろうろして。こう？で、ゆうちゃん余った半分こにしたやつ少ないって怒んない？怒るでしょ？見て。熱い？あ、焦げちゃった。俺にもくれってごま。なんだよこれ。まずそう。欲張んなよ、ちょっとにしろよ。じゃあ熱いとく。あ、大丈夫大丈夫、おしよ結構。意外といけるよ。ゆうちゃんこのうんこ。ダメだこれ。ややなの。じゃあ我慢して、あれ家にあったらホイップ持ってくればよかったね。水分が全部なくなっちゃってから火が強すぎたのかも。パパ。文句言ってたのね。まあチョコだけど、チョコのクッキーみたいになってるよね。うん。まずくはない。
中にもつけて。こっちにしよう。パパあれ灰入れたやつどうなったの？もう出して。